こんにちは、楓女性調査事務所の三浦です。近藤楓です。当社ではめでたしめでたしの理念を持って業務を行っております。20年以上前から業務改善のため、お客様からのアンケートをいただいておりますのでご紹介させていただきます。はい、メッセージをお読みします。私を女と見れないと、旦那に言われ、一緒にいるのが苦痛になり始め離婚を決意した時、旦那が浮気しているのが分かりました。でも自分で調べるのには限界があって、証拠をつかむため探偵を雇うことに決めました。最初は不安もありましたが、女性ということもあり詳しく説明してくださり安心しました。調査後も子どものことやこれからのことを心配してもらい、離婚の時やその後のこともいろいろ教えてもらいました。今では交渉役場も無事終わり、旦那と女性からの慰謝料と養育費をもらえることになりました。これからは子供と2人で明るく楽しく生きていこうと思います。苦労もいっぱいあるし、今まで全く違う暮らしが始まってわからないことばかりだし、たくさんの高い壁が立ちはだかる時も来ると思うけども、ぼちぼちと少しずつ2人で乗り越えながら頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。これご相談内容はどういうことだったんでしょうか。これ今メッセージも書かれてたんですけれども、1ヶ月前に家族旅行に行って突然、奥様に「俺は君を女性と見れなくなった」母親として妻としての義務はとてもありがたいんだけれども愛情がなくなってしまったと突然言われて、実際どうなんだろうかということで、どうやら奥様の方は、なんかテレビを見ていて、でご主人がもしかしてこれって浮気しててそういう発言をしたんじゃないかっていうことに気づいたらしいんですね。その時は何が何だか分からなくて、そして当社の方には、浮気してるかどうかは分からないんだけれども事実確認をしてほしいということで、ご主人の浮気の調査なんですけれども、事実確認程度でということでご相談を受けました。そうなんですね。はい。では経緯の方は、そうですね。まずお話を聞いてお子様が1人いらっしゃるんですけれども、できたらね、私たちはあんまり離婚をですね進めたくないんですね。で、やっぱり事実を知って、どういう気持ちになるのか、それからそれに基づいて、どうしていこうと思うのかっていうのをある程度予測していただいた中で調査をすることになったんですけれども、その前にご主人会社員の方なんですが、週末お休みなんですね。で週末はずっとお家にいらっしゃるって言うんですよ。そうなんですね。特段もともと残業がある方らしいんですけれども、いつ動くか全くわからないということで、少しご主人の周りのちょっと情報が欲しいよねということになって、ですけれども携帯もパソコンも全部ロックがかかってる状態だったらしいんですよ。でたまたま、あまりよろしくなかったかもしれないんですけれども、ご主人のカバンを見たらばそのクレジットカードの明細が出てきて、で温泉旅行とかね、あと高価な買い物をしてるのが分かって、これはもしかしたら女性がいる可能性が高いねということで2回目のご相談で、調査の依頼を受理させていただきました。そうなんですね。では、調査はどのように行ったんですか。先ほど言ったように休日はうちにいるので、平日見るしかないということで、仕事が終わる時間がだいたい7時から遅くても9時10時ということで、当社は使った分だけの料金なので、まず月曜日から金曜日の5日間を、2時間ずつだけでも見ようということで始まったんですけれども、その中でも可能性が高いのがやっぱり金曜日の夜じゃないかというお客様から言われましたので、金曜日から始まって、土日をお家にいるで月火水木また金っていう形でやってたんですけれども、すぐに仕事が終わって、ホテルに2時間っていうのが取れまして、で費用的にも随分少なく終わりましたし、いい結果にはなりましたね。では証拠が取れて、当時は解決に至ったポイントっていうのは、
結局ですね、私たちが理念にしているめでたしめでたしっていうのは、やはりクライアントさんがどうしていくか、実際の事実を知って事実と向き合ってどうしていくかっていうところなんですけれども、クライアントさんはお子さんいらっしゃって、でお仕事もパートだったんですね。ですけれどもクライアントさんの中でも離婚を考えられてて、で離婚してしまうとやっぱり経済的にねお子様抱えてお仕事の時間も限られるしっていうことで、なんとか正社員をっていうことで、この調査期間中にですね正社員に会社を見つけられて、でも本当に準備をきちっとされていて、そして私たちがいつも提案してるんですけれども、もし離婚を決断したんであれば、一体家賃にいくらかかって、それからお子さんの費用であったりとか生活費、水道光熱とかね、細かいことを出してもらって、どのぐらいお給料がいるかっていうところを出していただくんですけれども、それに見合ったお給料がもらえるっていうことが分かって、離婚をされました。ただこの調査期間もそうですけれども、本当に私どもの提案をですねよく聞き入れてくださって、やっぱりすごく行動力があった。でお子様と2人で幸せにやっていくぞっていうのがすごく伝わった方で、一番苦しい時に一緒にね共にいろんなことをお話ししながら調査期間中ちょっとありながらも頑張っていただいたっていうことが一番早く解決になったのかなと思います。行動力がある方はすごい素晴らしいですね。そうですね、やっぱり無駄な時間この日もこの日もこの日もっていうことをおっしゃってたんですけれども、いくらあっても足りないじゃないですか、こちらの提案で1回目2回目は出なかったんですけれども、3回目で証拠はやっぱり最低2回欲しいので、2回目を取るときに少し期間があったんですけれども、その期間を利用して次のステップに行動力を出されたっていうのが一番解決でしたね。で○○さん見ていたらお子様と仲良く頑張ってるそうですけれども、本当にそういういい結果に、めでたしめでたしの結果に私たちもとっても喜んでおります。この年ですね。そうですね。また次回もご紹介させていただきますので、ありがとうございました。